皆様大変長らくお待ちいたしました。ただいまより新年会員懇談会を開催いたします。開催にあたりまして長谷川代表幹事にご挨拶いただきます。それでは長谷川代表幹事よろしくお願いいたします。改めまして皆さん、まだこんにちはかこんばんはかな少し微妙な時間帯でありますが、どういう会、どういうクラブ、合同の、新年会という形で、大変、貴重な来賓をお迎えいたしまして開催できることを心から喜んでおります。ご承知のように、本日は下村博文文部科学大臣、そして、教育再生担当大臣、東京オリンピック・パラリンピック大臣と、それで全部尽きておりますし、あまりにも多くの兼務をしておられますので、大変お忙しい方でありますが、まあ、国会の開催中でありますにもかかわらず、本日こうやってお越しをいただきました。教育の再生と、それから文化芸術立国をに向けての取り組みという題名でお話をいただくことになっております。もちろんのことでありますが、まあ、日本の場合は言うまでもなく資源には恵まれてない国でありますだけに、何といっても人的資源、人的財産というのが最大の資源であるという認識があるわけでありますが、まあ、それらをうまく活用して科学技術立国であり、それから文化芸術立国、そういったものを作り上げてきた、それをさらに磨き上げていかなければいけないんじゃないかなというふうに思います。まあ、特に大臣が強調しております文化の点におきましてはですね、わびさび雅でありますとか、あるいは理解気配り、おもてなし、そういったものでありますとか、あるいは外国の文化をうまく観光を使ったりして、自分用に日本用に作り上げ、それでさらに磨き上げていく、そのような素晴らしい文化があり、それらを科学技術の成果としての製品やサービスや、あるいは芸術作品、美術作品、そういったものに、見事に反映をしてきたわけでありますけれど、それらを全てをなすものは人材であります。まあ、安倍政権が発足し、下村大臣が文部科学大臣におなりになりまして、教育再生ということで、まあ、教育再生実行会議も昨年の1月には発足され、そういった日本のこれからの将来のビジョンを実現するのに必要な人材育成するためにはどういう教育をこうやっていったらいいのかということもご検討いただき、次々と改革の方針を打ち出していただいているところでございます。また2020年のオリンピックに向けましてですね、別の意味での人材の育成、あるいはそれだけではなくて文化や芸術、そういった日本流のおもてなしも、その機会に訪問する方々に十分に堪能していただこうと、まあ、そういったさまざまな取り組みがなされております。我々としてもですね、ある意味じゃワクワクするような、まあ、そういう新しい機会が次々に、まあ、安倍政権の力で実現しつつありますので、まあ、民間の知恵を絞っていい提案をしてくれると先ほど控え室で大臣からも言われましたので、皆さんの方もぜひ知恵を絞ってですね、もちろん国家戦略特区の最大限の活用の仕方もさることながら、オリンピックに向け、あるいは文化芸術の立国に向けて知恵を絞り、我々の努力会として提言ができるようにご協力いただければ本当にありがたく思います。前置きが長くなりましたので、この辺にいたしまして、大臣には早速お話を頂戴したいと思いますが、略歴につきましてはもう皆様のお手元にお配りしておりますが、もうご説明するのも必要のない方でございますので、省かせていただきまして、それでは下村大臣、恐縮でございますが、どうぞよろしくお願いします。拍手でございます。